おはようございます。今日は4月3日の日曜日です。今日はグルメラン行こうと思ったんですけど、ちょっとあいにくの天気なので行きたくないで、ちょっとローラー台で頑張って限界まで、目標2時間、今10時なので12時まで行きたいと思います。撮影していきたいと思います。パパも一緒に隣でやってきます。さあ10分が経過しました。せっかくなんでちょっとこの自転車とローラー台とかのね、解説したいなと思います。自転車はジャイアントの10年ぐらい前の自転車ですね。中古で買いました。タイヤが、まあ、パパがね前乗ってたやつなので、ゾンダ、あのプロのレースハッカーの練習用でよく使ってるゾンダ履いてます。でタイヤが確かコンチネンタルですね。コンチネンタルのタイヤを履いていて、ちょっと小学生が乗るにはちょっと高級すぎる感じの仕様になってます。後ろのタイヤが、この赤いタイヤが、ローラー台専用のメルカリで3000円ぐらいだったかな。これ普通のタイヤでやるとローラーが擦れてタイヤがすぐダメになっちゃうので、ローラー台の専用のタイヤを買いました。でこのローラー台がですね、これも Amazon で確か6000円ぐらいで買ったやつなんですけど、非常に重いんですけどとてもいいです。やっぱ重さが調整できたりだとか、こういうダイヤルで手元でね調整できるようなものもついてるんですけど、ちょっとこれは使ってないです。この当たってるローラーのところの負荷をね変えられるっていうような感じになってます。またこぎですけど、山田優はリンディングシューズ履けないので普通のスニーカーでやってます。さあ今15分が経過しました。さあ30分経過しました。ちょっと今日はゆっくりこぎながらなのでね、汗は少なめですけど、ちなみにゆうらくん昨日自分のお小遣いでこのヘアバンド800円で買いました。昨日の夜ポチったらもう朝アマゾンくんが届けてくれましたね。トライアスロンってスイム、バイク、ランなんですけれども、よく友達というか、まあトライアスロンのやってない人と話になった時に、バイクって、まあ、長いけど休めるんでしょ、バイクが一番楽なんでしょって言われることが、まあ、最近結構あります。まあ、自分もやる前はそう思ってたんですけど、全然バイクが一番辛いですね。そしてタイムを狙うんだったらバイクがもちろん一番距離が長いので、タイムや順位に影響をします。でバイクって何が疲れる、何が大変かっていうと、まあ、もちろん距離が長いのもそうなんですけれども、まあ、バイク終わった後にランをやるので、まあ、足をね使い切っちゃうともうその後走れないですし、泳いだ後に自転車を漕ぐっていうね結構大変、まあ、実際 やってみなきゃねその大変さは分かんないかなと思うんですけど、はい、やってない人バイクが一番きついです。なのでバイクの練習が一番大事って個人的には思ってます。なので最近ゆうらくんは毎日30分このねローラー台をやってから走るようにしたりしてます。はい、40分が経過しました。今10時45分です。ちょっとねパパは自転車全然詳しくないので、
ペダリングをねユーラに教えることがなかなか難しいです。で来週再来週あのアスロニアの白戸さんにちょっとプライベートレッスンをお願いしてるんですけれども、ちょっとそこでいろいろアドバイスもらえたらと思ってます。でちょっと詳しい人に聞きたいんですけど、まあちょっとリンディングシューズ履いてないので何とも言えないと思うんですけど、ちょっとこの姿勢だったりこのペダリングで何かコメントいただけると、アドバイスいただけるとありがたいなと思うんですけど、ちょっといろんな角度で撮っていきます。個人的にはちょっとねペダルに乗せてる足がちょっと、ね、右側がちょっと外側すぎたりとかってのが気になるんですけれども、なんかユーラ漕いでて意識してることなんかある？お尻、骨盤を固定するような意識をしてるそうなんですが、YouTube、Facebook、Twitter、何でもいいのでちょっとこのペダリングについてアドバイスいただけると助かります。よろしくお願いします。さあローラー始めて1時間が経ちました。ただいまの時刻11時3分です。ちょっとね今度はパパの方、こっちは固定ローラーなんですけど、こっちは3本ローラーといって自転車を固定しないタイプの、ちょっとねミスると転ぶ危険が高いちょっとローラー、最近パパ乗れるようになったので、ちょっとそっちの動画をねやっていきたいと思います。1時間10分経過しました。今日は天気が悪いので屋内でやってますけど、雨じゃなければねちょっとまた熊谷までちょっと150キロバイクやりたかったんですけど残念です。今度はいとこがね前橋に住んでるので、ちょっと前橋までチャリで
行こうと企んでおります。多分片道110キロぐらいで、ちょっとね、その日はいとこの家の庭にちょっとテントでも張らせてもらって一泊して、翌日帰ってきて2日でね220キロバイクこの夏やれたらと思います。その動画もアップしたいと思います。さあ1時間半が経過しました。あと残り30分、どうすかゆうらくん、辛いですか？まあまあきつい。まあまあきつい。これはDH バーといって、よくね、トライアスロン選手がよく掴むバーですけど、まあ、パパが普段練習とかで乗ったりもしてるのでついてますけど、まあ、ユーラはね、まあ、小学生はこのバー、大会とかじゃ基本禁止のバーなので、まあ、大会の時は外しますけど、一応ついたままになってます。これ前の動画でも説明したんですけど、これ、まあ、大人用のチャリなので、このレバーがかなり子供の手にはね、ちょっとブレーキが握りづらいので、ちょっと見た目悪いですけど、ここのブレーキの中にティッシュを詰め込んで、このブレーキの距離をね、四角してます。これ105以上とかのコンポだと確かね、ネジで調整して四角できるんですけど、これはコンポはピアグラなのでね、ちょっとそういうネジ1本とそういう調節ができないタイプなので、ちょっとそうやって工夫して持ってます。でもまあタイヤも大きいし、大人用のチャリなので、子供用のチャリよりは間違いなく速いです。さあ残り30分頑張っていきましょう。さあ2時間終了まで残すところあと5秒。4、3、2、1、ピー、お疲れ様でした。疲れた。室内トレーニングのいいところはもうこのままお風呂にダイブできることですね。そしてそのままビールが飲めること、最高です。お疲れ様でした。